ぞ、新入り。ソルジャーが何だってうちらの仲間になるの？その人キャリアを捨てるわけ？名前なんだっけ？元ソルジャーだとよ、うん、名前はクラウドストライフ。武装路線で行くとなればプロフェッショナルの参加は不可欠だ。俺は歓迎するね。勝手に仲間にするな。仕事が終われば他人だ。ちょっと面倒くさいやつか。クラウドさん、頼っていいっすよね。始め、もうすぐ開くまず顔、基本でしょ。どうせ俺は基本がなっちゃうね。っていうか、出場種目が違う。ただの金目当てならここまで来ないっすよね。クラウドさんだって星の未来を思う気持ちは俺たちと興味ないね。
ウェッジ。高い金払うんだ。がっかりさせんじゃねえぞ。
捕らえろ。刻む。ここまで。泣く子の腕さえひねるソルジャーといや、シンラの番犬。マコーロは初めてじゃねえんだろ。俺をマコーダマリのブリッジまで案内してくれ。教えたくねえってか。シンラに未練たらありじゃねえか。中堅スタッフかよ。拒否したって意味ねえぞ。もともとお前抜きで立てた作戦だ。マコーロは建造された時期によって構造が違う。この形式は初めてだが、なんとかなるだろう。せかすなよ。おい、ロック解除。誰だ、閉めろ。観念しろ。こっちのセリフだ。はい。待っとけ。パスコードの情報は分派の同士が手に入れたの。あ、分派はこっちか。活動方針で揉めちゃって。はい、ロック解除。キー張っていけ。おい、ジェシーを待たせるな。から先は警戒がさらに厳重だ。手回すんなよ。エレベーター下に行っちゃ、そこのボタンを押して。ティファの知り合いでしょ。好奇心むき出しで聞くけど、どんな知り合い？俺たちは。ネズミどもはアバランチを名乗っているようです。
とはいえ、かつてプレジデントの命を付け狙ったあのアバランチとの関係は不明。現在調査中ゆえ、今少しのご猶予。てめえが飯食ってる時、眠りこけてる時もこのバカでかいポンプが魔鋼をガンガン吸い上げるわけだ。休みなく容赦なくよ。お前、魔鋼の正体を知ってるか。魔鋼はこの星の血だ。俺たちの体を流れる真っ赤な血と同じ。ってことは、このまま吸い続けたらどうなるよ。星の悲鳴が聞こえねえか、クラウドさんよ。あんたには聞こえるのか。おうよ。医者に行け。うん。てめえ。星の未来より5秒後の自分を心配するんだな。あんたの悲鳴なんてゾッとする。こっからは慎重に行く。少しでもおかしな動きをしやがったら容赦しねえ。中距離連射型の警備兵器ね。クラウドの件じゃ苦戦は必至。うるさくても我慢してね。がっかりさせるなよ。警備システム稼働中だ。情熱的な眼差しだと思わない？見つかったらやけどじゃ済まないよ。どう進めばいいか知ってるよね。レーザーは一定間隔で入滅、消えたタイミングを狙って進む。さすが。じゃあまず私から。スリルが大好物なの。おい、その綺麗な目にしっかり焼き付けてね。
そソルジャーでしょ。クラウド、ちょっとかわいいよ。簡単すぎる？掃除されちゃうかも。その前にスクラップにしてやるさ。くっ、ただの鉄くずだろ。攻撃力、防御力ともに桁違いだ。舐めてかかると死ぬ。策はあんのか。魔法の方が効くはずだ。隙を狙って決めていけ。行くぞ。階級とは別にランクがあるね。いくつって聞いたら年じゃねえのか。普通はよ。おっと失礼。ソルジャー様が普通のはずねえよな。はいはい、ファーストね。いっちゃいかな。覚えとくぜ。
後ろ。シンナが送り込んできた犬じゃないってことを証明してもらおう。爆弾はお前がセットするんだ。ティファの連れってだけじゃ信用できねえ。仲間になりてえなら。何度も言わせるな。俺は雇われただけだ。だったら黙ってやれよ。問題ない。タイマーはどうする？お前が決めろ。自信あんだろうな。
御システムは初めてだ。使えねえな。だったらあんたが何とかしろ。腕が鳴るぜ。近づきすぎて自爆するなよ。はあ、ほら。ここだ。背後から狙う。ソルジャー様の活躍期待してるぜ。ほらほらほら。大したことはねえ。簡単に倒せるものを兵器とは呼ばない。テーブルはどっちの味方だよ。そっちはどうだ。ちょっと気合ってやる。回復が必要だ。そっちは任せる。頼られちゃうな。おい、このまま続けて本当に倒せんのか。ぼやく前にもっと撃て。てめえの方がサボってんじゃねえか。まだいける。
手を探る。サソリの尾に気をつけろ。どうすりゃいいんだ。直撃したらただじゃ済まない。鉄骨に身を隠せ。そっちか。ザック、気が向いたら助けてやる。無茶はするな。攻撃後の隙をつく。攻めるぞ。せ将はあのサソリにくれてる。急げ、脱出だ。
ウェッジが逃げ道を確保してる。全力で戻れ。黙って登れ。その方が楽だ。ってダメ。食べてないと焦る。好きにしろ。バレット、先に行け。ジェシー、扉開けんのが優先だ。でも問題ね。ソルジャー様が一緒だ。もっとソルジャー見つけたぞ。取り押さえる。もうすぐドカンだ。邪魔すんじゃねえ。バレット、5秒でやるぞ。沈め。受けて。これで頼んだぞ。そっちか。やっと逃げるぜ。ここからだ。あいつらと合流する。早くここから出ねえ。厄介なのが起きちまったぜ。また眠らせればそっちは任せる。俺の見せ場だ。よっしゃ、そっちおきだ。まだまだ。どけどけ。
多すぎる。待ってました。いや、こっちだな。あ、待って。浮かれている暇はない。ポチッと喜べよ。言われるまでもない。そんなもん見つかる。待ってました。きついな。行け。長引かせた。
急げ急げ。確信の演技だった。